寝するな。今日も一日頑張ろう。もう起こしてやらない。あと5分だけ一緒に寝よう。おはよう、朝だよ。そろそろ起きないと遅刻しちゃうよ。じゃああと3秒だけ待つよ。3、2、1。はい、起きて。早く起きないと先行っちゃうよ。まだ寝てんの？早く起きろ。次で起きないともう起こさないよ。またこれだよ。いい加減起きろ。